グリモ姉さん、どうしたんじゃ？解毒で何か分かったのかい？違うわ。汚れが強すぎて宿屋で本読んでる場合じゃなくなったのよ。汚れ？何？あの体から出てるのは？汚れじゃ、こりゃ限界じゃのう。コウマ病！宿屋の人まで突然どうして？ゴーマカだ。汚れが溢れた。汚れ、村人の体から出てたあれがゴーマ病の原因だとでも言うの？ゴーマ病とは、ゴーマとは一体何なのです？まだ遠くには行っていないはずだ。絶対に探し出せ。後で話す。ゴーマが大麻指導も足止めしてくれるだろう。その間に船に戻るぞ。